こんにちは。今日はバーベキューをしに来てます。エビとピーマンとしいたけと玉ねぎとスペアリブとチーズと神戸牛焼いてます。超豪華食材でスペアリブも仕込んでくれてたので、とっても美味しくいただけてます。音、もうこのジュージュー音が美味しそう。おー美味しそう。ちなみにこのグリルは以前レビューしたモノラルの焚き火台の上に網を乗せてグリルにしてます。あー、溶けてきてる。美味しそう。おー、あー、美味しそう。いただきます。柔らかい。おいしい。犬のお皿でとっても可愛いです。見えるかな。チーズもいただきます。とろとろ。食べても面白いね。ポテトチップ美味しいです。今からマシュマロを焼きます。巨大マシュマロ焼きます。串に刺して今から焼きます。美味しい。美味しいです。この動画が少しでも参考になった場合はチャンネル登録と高評価のグッドボタンを押してください。ぜひよろしくお願いします。